こんにちは、ガレージ860です。今日は車検から戻ってきましたので、この純正マフラーを、バンスのイン切れメール、戻していきたいと思います。とりあえず交換前に純正の音がどんな感じなのか、ちょっと聞いてみたいと思います。結構静かですね。じゃあこれを交換していきたいと思います。マフラーを外していきたいと思います。とりあえずもうここのフランジのこことは、取っておきました。で、今度こそとりあえず糸ガードを外していきたいと思います。今回初めてこのバイクで撮ったんですけども、このハーレーが初めて大型バイクっていうことで、それまでは中型免許で450ですとか 400cc とか一番最初に乗ったバイクっていう高校生の頃かな、高校生出てからホンダの VT にヘッドのメンチバイクで何年かそれで走ってそのうちそうだ、それ振り切って廃車になってしまって、その後買ったのがホンダの、またこれもホンダなんですけど GB クラブマンっていう短気筒のバイクですね。どこどこ言ってた、バイクなんですけど、それも結構気に入って乗ってましたね。それは結構乗ってたのかな。結構って言っても途中で車の方が楽しくなって車に乗り換えていったんですけど、それまではその TV のクラブもあって、結構あちこちツーリングに行ったりなんかしてましたね。でそのうち車に、乗ることが多くなってバイクからしばらく遠ざかってたんですけど、そうですね、ここ20年ぐらいの間でまた20年前ぐらいにまたバイクに乗り出して、でその時に、クラブマンまだ乗ってたんで、それを今度ちょっとオーバーホールやなんかバイク屋さんにしてもらって、それを乗り回してもらって感じなんですけど、でそのうち2班じゃちょっと物足りないなっていうことで、今度400ですね。400買ったのがなんだっけ、最初に買ったのがゼファーですね。川崎のゼファーっていうバイクを買って、それを乗って、1年2年ぐらいしてちょっと飽きもきがして、違うかな、それを手放したのは車がまた欲しくなって、旧車の車スカイラインジャパンっていう僕が高校出てすぐ乗った車なんです
それの掘り出し物がちょっとあったんで、それを買うために、ゼファーを手放して、ジャパンを買ったって感じですね。でそのジャパンを、5年ぐらい乗ったのかな、5年ぐらい乗った後に、今度あまり売る気もなかったんですけど、試しにヤフオクにちょっと出してみようっていうことで出してみたところ、ものすごい高値で売れちゃって、これぐらいの金額ならいいかっていうぐらいの金額になったんで、それで売ることになって、で今度はその売った資金で、今度は旧車からアメ車に乗り換えて、それは2013年の、シボレカマロですね。当時バンブルビーとか流行ってたと思うんですけど、昔からアメリカのマッスルカーにも乗ってみたかったっていうのもあって、正直カマロか、チャレンジャーで迷ってたんですけど、たまたまカマロのいいのがあったので、それを購入しました。でそのカマロも買ったんですけど、ほとんどそうですね、土日のゴルフの時ぐらいしか、使う場面がなかったので、それでもったいないっていうこともあって、その時にちょうどそうだ、仕事先の、お客さんがハーレー買う時は一緒に大型の免許取って買わないっていう話がありまして、でその時はもう全然ハーレーなんてって感じで思ってたんですけど、とりあえず大型の免許持っててもいいかなっていう感じで、分かりました、じゃあ免許取りに行きますということで免許取りに行って、いざ免許が取れたら当然バイクが欲しくなるんですけど、それで、バイクをいろいろ物色してから、横浜の方で結構いいお気に入りのバイクを使って、でそれを取りに横浜まで行って、このバイクを手に入れたって感じですね。先日もネジ緩んでたとこがあったので、今回このロックタイトを、つけて、ネジを止めていきたいと思います。どれぐらいつけたらいいの？ちょっとよいしょ。そしたら今度こっちブレーキ外したんで、これにもロックタイトいきます。よいしょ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 。おり
じゃん逆じゃんよくやりますこういうこと。よし OK よし、じゃあ、O2 センサーの移植も終わったんで、これからダンスのマフラーを取り付けていきたいと思います。よしよいしょ。ちなみにこのバンスのマフラーなんですけど、2年前にこの車両を買って、その時についてたのもショートショット、バンスのショートショットついてたんですけど、その後ビッグラディウスでこのミニグレネードすでに3本目になってます。なんか今年はメッキのマフラーが欲しかったので、ちょうど探してたとこに、このマフラーがあったって感じですね。よいしょ。やばいやばい、焦った。よいしょ。めっちゃ焦った。よくあることです。よくあることです。よいしょ。よし、じゃあ完成したんで、久々のバンスの音を聞いてみたいと思います。このバンスに